こんにちは、翔太です。今回なんですけど、6月6日のですね、更新情報を確認していこうと思います。その前にですね、今来ているガチャとかについて見ていこうと思います。今ですね、次回半期を本日の21時までですね、で一旦ですね、第1回の集計行われるはずなので、急いでですね、確認いただきたいなというふうに思います。上がれる限りですね、上がってもらった方が順位高い方がいいと思いますので、急いでそちらやっていただくのがおすすめです。で、明日更新となりますんで、限定特典であったり単造工房、真髄工房、このあたりはですね、朝の10時までに引くの忘れないようにしてください。今では少女の出会いもですね、朝10時まで回せるようになったので、そこから1段階で引くとか、そういった方はですね、忘れないようにしてください。それでは5月30日の更新情報から確認していこうと思います。まずは栄華銀月になるんですけど、ここは特にないか。雑誌の雑貨ですね、今来ていると思います。こちら無料分ですね、引くの忘れている方は、絶対引くの忘れないようにしてください。課金はあんまりしなくてもいいかなと思います。で、法政は明日までになっているので、こちらもですね、課金するの忘れないようにしてください。で、ビニヒスイの限定交換ですね、ツバキヒスイ交換できるんですけど、こちらもですね、今もう来ているはずなので、交換するの忘れないようにしてください。で、ラッキースターは、しばし、ダッキー、今川、長領、長中継、上杉、炎章、総比、ねね、柴田が一緒に登場しています。まあ、ダッキーと上杉をまず取ってもらって、その後はですね、しばしであったり、今川、炎章、総比、このあたり、大喜利手だと思います。美少女学園は、長光明、盲点、毛利、李牧、班長、立花、坂田、長居、小野の小町、西川、孫一、一緒に登場しています。まあ、長光明を真っ先に取ってもらって、その後は奥義優秀なキャラクター、盲点とか狙っていっていただくのがいいと思います。仮想の集いはですね、UR と UR 戦アバターが来ていて、上杉謙信、検定、佐治、しばし、長飛、関羽、長中継、直江、高孫さん、松永が一斉に登場していると。まあ、上杉と検定ですかね。まあ、上杉謙信が一番優先度としては高いかなと思います。で、まあ、その次はですね、まあ、検定でもいいですし、まあ、長中継もありっちゃありかなと思いますね。まあ、あとは、奥義あるキャラクターとか、長飛とか狙ってもらえばいいんじゃないかなと思います。で、財神の打開ある方は忘れないようにしてください。で、星の羅針盤もですね、本日までとなっております。ガチャは。交換はまだやる期間あるんですけど、ガチャは本日までなので、引く方は忘れないようにしてください。福神の釣り場も今日までなので、まあ、課金される方は忘れないようにしてください。週のゲストですね、高音ギフト春町福寿草来ております。160円の課金帯の週のギフトになりますので、課金おすすめなので、忘れないように気をつけてください。で、少女の成長はまだ終わらないんですけど、桃地丹波のガチャ自体はですね、本日までとなりますので、課金され、取るの忘れている方はですね、忘れないようにしてください。非常におすすめのキャラクターではあるかなと思いますので、正直取って損はないかなと思います。で、少女の素材も本日までなので、原本使われる方はですね、忘れないようにしてください。で、続いて6月1日の更新内容ですね。スーパーパックはもう終わりました。願い返しは本日までなので忘れないようにしてください。で、あとはですね、劉備が来ておりまして、こちらが、いつまでだ、6月7日の水曜日までになっておりますので、まあ、今週の水曜日はですね、まあ、劉備終わるタイミングで、また動画上げていこうかなと思います。MR までは、MR まで取る方は196以降の戦記回す方だけでいいと思います。それまでの方は、UR 戦さえ持っていればなんとかなると思います。最悪 UR でもいいです。で、続いて6月2日の更新内容になります。栄華銀月は特に何もないんですけど、先ほど言ったように、ベニヒスイの限定交換ありますので、ツバキヒスイ交換するのは忘れないようにしてください。で、一朝一夕来ておりますけど、まあ、こちらに関してもですね、まあ、正直、まあ、強い、大吉祭りではないので、大吉出た方以外はスルーでいいかなと思います。で、剣も来ておりますので、こちらもですね、花の水引きとか回収するのおすすめです。私はですね、今はお得セレクトパックで花の水引き1個ずつだけ課金しています。週のギフトはハッピーギフトと超招き椿やってきてますので、どちらも480円なんですけど、非常にですね、お得なものになっているので、課金抵抗ない方はおすすめです。
で、埼玉孫一ですね、私ちょっと すいませんでした、こちらドレスってちょっと見たので、花嫁が来たと思ったんですけど、よくよく見るとですね、もともとドレスのまとってるキャラクターで、ただの MR アバターだったので大変申し訳ありませんでした。で、今だミオコラボ来ておりますので、こちらですね、ログインボーナス受け取るの忘れないようにするのと、ミッションですね、正直、毎日やらないといけないのは高速戦闘とか、遊歴とか闘技場とかその辺かなと思うんですけど、忘れないようにですねやってください。今だミオ自体は MR 化してからかなと思いますね、実際使うとなると。それでは6月6日の更新情報を見ていこうと思います。まずは映画金月になるんですけど、切断軽装ですね、160円で原本85時間戦闘券2枚手に入るので、これはおすすめです。で、MR 結晶パック、参加券、招待券、神髄炭、水引きと、花の水引きはここにはないのか。で、百科無事に金球が、登場しますので、こちらですね、ちょっと今となってはですね、正直今だミオにとって変わられるような気もしますけど、鎮球 SSR の中では使いやすい部類になるので、取っておくのがおすすめです。ラッキースターは今回は直江、孫権、加田、翔華、東方、剣帝、なんちゃら、王さんと、龍華、望月、高坂が一斉に登場しますので、そうですね、直江が圧倒的におすすめですね。直江、加田、剣帝あたりがおすすめかなというふうに思います。で、美少女学園の方は風魔、小太郎、かぐや姫、女福、茨城、衛星、あやめ、お市の方、王本、豊臣、長領が一斉に登場します。かぐや姫おすすめですし、女福もですね、今次回半球やってますけど、ちょっと今の形式だとあれなんですけど、自分の持っているキャラクターが使えるっていう次回半球のタイプだと女福ですね結構活躍するので、持っていると案外役に立ちますのでおすすめです。で、仮想の集いは SSR、UR アバター、 UR 線アバターがやってきます。加工派、加工園、送信、演術、電報、流布、宝徳、順遊かで、倉庫、雨金が一斉に登場しますんで、正直、UR 戦アバターを取る必要があるキャラクターっていうのはいないので、 SSR、UR のアバターの絆とかですね、奥義、目当てに狙っていくのがいいのかなと思います。で、軍令やってきます。こちらはですね、毎日デイリーミッションをやっているとポイントが貯まっていてですね、無課金でも戦闘権がもらえたり、1000円課金すると原本2800とかアクセータン100個も追加でもらえるので、非常にいい、無課金の方でも、おすすめのイベントになっているので、個人的にはかなり好きです。で、砂浜の宝探しもやってきます。これは課金イベントなんで課金する方限定なんですけど、砂浜のシャベルですね、これはちょっと正直やんなくていいと思いますね。160円の課金も毎日あるんですけど、猫コインと、猫の遊ぶ版とはえらい違うので、こっち、正直スルーでいいと思います。選べる UR 線の副賞ラインナップが、霧隠れ、才蔵、卑弥呼、小早川、稲葉うさぎ、長宗我部、長居、陽炭和となっていると、ちょっとこっちも微妙なので、今回スルーでいいかなと思いますね。お土産販売者で、買い掘りお得で砂場シャペル5毎日160円で取ることができるんですけど、これは基本的には私はスルーしてますね。スルーでいいと思います。金額の微調整とかには使ってもいいかもしれないですけど。で、週のギフトは風前日桜だけやってきますんで、こちらですね、課金されるの忘れないようにしてください。なるほど。水筒巨星ですね、1200円1日に課金していただくと報酬がもらえて、それを5日間ですね、累計で達成すると SR のキャラクターを取ることができると。で、大谷氏の再販が来るみたいですが、ちょっと待って、下に何かいたな。大谷氏ですね、さすがに今から取る必要はないかなと思います。十分ですね、まだまだ使われているキャラクターではいるんですけど、それはですね、このキャラクターが来た時にみんなが取ったから使っているっていうだけで、最前線のキャラクターだから使っているっていうわけではないので、基本的には使用率は高いんですけど、スルーでいいと思います。で、次は誰、ネロか、やば、ネロか、なるほど、ネロの
花嫁が来ましたね。私ネロ持っているんでちょっとワクワクしてきましたね。これは非常に楽しみです。いやどうなるかな。化けてほしいけど、帽子で最近帽子壊れてますからね、ぶっ壊れくるかもしれないです。まあ封印キャラクターなんで、また利子を強くする可能性がある。もしかしたらちょっと楽しみです。利子、帰国子、ネロのまさかのトリオになる可能性はありますね。で渓谷の戦い、群雄総派、群雄なんちゃらの行使について、明日の定期メンテナンス時、利便性向上のために更新があると。警告は警告の戦いの開始時に組み分けのメールが送られるようになる。警告の戦いが閉鎖されたサイバーでは同盟画面や野望画面で入り口が表示されなくなる。警告の戦いのチャットバブルを獲得した際、自動で切り替わらなくなると。で群雄に関しては王者戦線の際確認ウィンドウが表示されるようになる。ああ、まあ間違ってやっちゃうことありますもんね。で、マップ移動した際視点が自陣の城に合わせられるようになると。でランキング画面に移動した際自陣の同盟が載っているタブに自動遷移するようになるみたいです。で最下孫一の連携スキルが一部、不具合あったみたいですね。調整前は不死体副将の HP 最大回復率が 3% 増加、出陣時、有効になるすべての有益状態、生後状態、特殊状態の炭素プラス3と、で最大はモフトの炭素の2倍ま で, で弓将に有効で、死体副将の HP 上限が 15% 増加、物理防御がレベルかける150増加と。で調整後はどこが変わったんだ、どこが変わった、本当にどこが変わったんだろう。出陣時有効になる死体副将の有益状態、生後状態、上の書き方だと全てのキャラクターっていう意味になっちゃうように見えたのかな。でなるほど、そういう感じかな。ちゃんと死体副将の有益状態とかがの炭素が増えるよっていうのをまあ強調したのかなと思います。で次がももちのスキルですね。この彩花孫一の、連携スキルの対象になった際ですね、花言葉の単数が増加してなかったんですね。で調整後は花言葉の単数が増えると。4ターンですね、初期2ターンなんで、これはなかなかいいなと思います。でかぐや姫の、スキルで調整前は影子の単数が増えてなかったんですけど、調整後は増えるようになるみたいです。で、軽微な修正でタリエシンのキャラクター紹介文を一部、追加と。で遊歴完了時端末のプッシュ通知を表示しないように調整いたします。そうなの、別にどっちでもいいと思うけど。で夏夜の階段ユーフのスキルテキスト一部修正、鑑賞に画像と動画を、追加いたします。はい、ということです。ネロの花嫁楽しみですね。私結構余ってるんで、あれに関しては、マスミの心に関してはこれは非常に楽しみです。明日を楽しみにしていようかなと思います。これで今回の動画は以上にしようと思います。これからも放置少女の動画を上げていくので、もしよければ Twitter のフォロー、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。